今回はもう花粉症で20年以上悩まされている自分が今期おすすめしたいと思っている薬とあとアイテムをご紹介したいと思います。皆さんどうですか、花粉症の方は。僕はもう、2週間ぐらい前からですかね、やっぱり花粉症の症状が出て、夜もう鼻が詰まって寝れなかったり、昼間はもう鼻水が出て止まらなかったりとか、目が痒かったりとかっていう時があったんですけど、まあやっぱりその日によってね違うんですよね。で以前は、ステロイドのね注射を打ってピタッと止まるんですけど、1ヶ月に1回打ってる時も、まあ、数年あったりとか、やっぱりねステロイドの注射あんまり体に良くないなっていうことで、その後は、病院で薬を花粉症の薬を処方してもらって飲んでる時期もあったんですけど、ここ数年は病院にも行かずにもうひたすら耐えるっていう感じで、まあここ数年来てたんですけど、もうどうしようもな、もう花粉症の症状がどうしようもなくひどい時はドラッグストアで市販薬を買って飲むようにしてました。で今回お客様にですね、たまたまいい薬があるよっていうのを聞いて、まあ飲んだところ、本当にもうひどい時にそれを飲むと症状がやっぱり収まったんで、皆さんにちょっとお伝えできればなと思ってお伝えしたいと思います。でその薬がですね、こちらですね、パブロン鼻炎カプセル SR バーっていうことで、ドラッグストアでよくね花粉症コーナーあると思うんですけど、これもう鼻炎薬なんで、今までね見に、まあこれ見に行った時にドラッグストアに行くと花粉症コーナーにある、まあ花粉症コーナーに花粉症の薬はあるんですけど、この鼻炎薬ってなかったんですけど、最近またドラッグストアに見に行ったら花粉症コーナーにちゃんとこのファブロン鼻炎カプセル Sα っていうのが売ってましたね。これまあ僕、まあそのドラッグストアに見に行ったりもしたんですけど、 Amazon、 これまたすごいですね、 Amazon のサイト見たら安くてね、ドラッグストアよりも安かったんで、まあそちらで購入させてもらいました。このパブロン鼻炎カプセル Sα なんですけど、1日2回飲むという感じでこちら書かれてるんですけど、まあその紹介してもらったお客さんから言われたのは1日1回で大丈夫だよっていうことで、1回2錠、2カプセルか2カプセル飲むことになってるんですけど、1回2カプセルで1日結構平気です。なのでまあ朝ね食事した後に飲まれるといいと思います。であともう一つアイテムなんですけど、こちらですね、鼻うがいのこのボトルなんですけど、こちらはこの中に普通に水道水でいいと思うんですけど、水道水一応これ 300ml 入るんですけど、生理食塩水と同じ濃度、生理食塩水 0.9% なんですけど同じ濃度になるような感じで、水道水とあとは塩をこの中に入れて生理食塩水を作って、それで鼻を洗うと結構すっきりするんでね、一日まあ朝と夜とかやられるといいかと思います。ぜひお試しください、すっきりするので。ということで今回はパブロン鼻炎カプセル Sα っていうのと、あとはこちらの鼻洗浄をおすすめさせてもらいました。ぜひ、まあ、気になった方は概要欄に詳細載せておきますので、そちらで確認してみてください。これから まだね花粉症の方には辛い時期が続くと思うんですけれども、まあ何、まあ、こういったものをね、薬であったりとか、あとはまあ本当はね体質改善とかされるのもいいとは思うんですけど、なんとか乗り切れたらいいかなと思います。
今回もご視聴ありがとうございました。